梅チャンネル。
梅チャンネル。
1曲目は、朝のご挨拶みたいな感じなんですけれども、エドワード・エルガーというイギリスの作曲家が、作曲いたしました「愛の挨拶」という曲を演奏したいと思います。どうぞお聴きください。梅チャンネル。終わり。